成果を見たする魔法があります。それは0を1つ足すことです。で、仕事の面接で受からないんだったら、行動回数に0を足してみてください。3回ぐらい落ち込む人が多い。そうじゃなくて30回ですね。で、それだったら受かります。人生で確率論で成果を出す人は試行回数が多い。超シンプルな事実ですね。こういったツイートですね。で、これ本当にもう超事実だと思うんですけど、大体成果出せませんとかって言ってる人って、例えばなんですけど、ブログで20記事書きましたみたいな。成果出ませんみたいな。いや、20記事はそれは出ないですよ。200記事書いてみてください。で、YouTube とかも20本撮ってみました。全然伸びなかったです。いや、200本ぐらい撮ってみてくださいっていう。あと、プログラミングとかも一緒ですね。よく僕の方に来るんですけど、プログラミング2ヶ月ぐらい頑張りました。でも全然この方向性でいいのかわかんないですみたいな。いや、たった2ヶ月ですからね。20ヶ月やってくださいっていう。それぐらいなんですね。以前にホリエモンも同じこと言っていたんですけど、ホリエモンの場合は自分のある程度得意な分野だったら人の10倍やれば成果出るっていうふうに、そういうふうに言ってました。で、ホリエモンの場合苦手な分野だったら人の100倍みたいな、そのこと言っていて、で、驚きますよね。ホリエモンほど、多分頭も良くて、実績も出している方でも、でも自分は人の10倍やらないと成果出ないっていうふうに、そういうこと言ってるんですね。で、例えばなんですけど、勉強とかに関してはホリエモンの場合ある程度得意分野なので、だから人の10倍で成果出るらしいです。でも一方で運動とかだと、苦手分野なので人の100倍やらないといけないらしいですね。そのこと言っていて、これまさにそうだなと思っていて、